はい、まだもうちょっとありますけども、はい、ご紹介いただきしてもらえますか、はい、お願いします。皆さん、アマービレさん、こちらにね、大きく書いてありますが、イタリア語だということで、とてもすごい響きのいい名前で、意味を聞きましたら愛らしく、とてもね、いくつになっても愛らしくの気持ちを忘れないでということで、3年ぶりの5回目の出演で、希望は老人会の集会所なので、デイサービス敬老会行事などに本当に活躍していただいているアマービレさんです。それでは始めていただいてよろしいでしょうか。よろしいでしょうか、はい、スタンバイ OK ですか。アマービレさんです、はいはい、どうぞよろしくお願いします。お願いします。揉めてましたけど、さっきアマビレ言うてって言って怒られました。すいません、アマビレです。愛らしくという意味でよろしくお願いします。よろしく。この曲はですね、私らは、いつも3人で老人ホームとか行かせてもらってますけれども、
めったにこう後ろの人が歌はることはあまりないんですよ。で今回はしっかり歌ってもらおうということでね、かんちゃん、はい、しゃべってや、結構しゃべりがしてくれへんしね、キーボードだけ弾くだけでなかなか歌ったりしゃべってくれへんので、今日は振ってみたいと思いますね、かんちゃん。この曲はね、2回の転調するんですよね。ほんで弾くだけでも、もう年取ってくるとややこしいのに、歌えって言われてね、2人で、いやーって言ってたんですけど、歌わなあかんで、親御さんがおっしゃいますので、この人が親あの、今日はどんななるか分かりませんけど、歌いたいと思います。はい、やりましょう、みんな助けてくださいね。はい、皆さんも座ってくださいね。はい、では銀色の道。
まあ、こんなぐらいの色やな、私らの年やったらという感じで。ところがこの頃は真っ赤なもんね、3人で来てみんなにこう惹かれてるんですけれども、ばっかり言ってるね。ね、もうすごい子は、この人なんか本当なんていうの、お色直しのお嫁さんみたいな格好してね、出張って大変なんですよ。このペダルも不満ないしね、はい、頑張ってやってはります。はい、それで、まあ衣装はそれでええわと思って、ほんで歌もやっぱりちょっと目立った歌を歌わなあかんかなということで、ちょっと目立った歌をね今日持ってきたんです。ちょっとフォークでね、こんな歌ってあかんのかもしれんだけど、まあちょっとやってみたいと思います。ちょっと眠たなってきはった人にね、目を開けてもらうための歌でございます。では、モーツァルトのアレルヤっていう曲です。覚えました。そこまで。
思います。一緒に歌ってください。ではオーシャンゼリゼ。会場の方何かありました？一度聞いていただいて。